ちょっと聞いてよ、最近うちの旦那夜うなされてるのよ。そうなん大変ね。これ見てよ。これただ、いびきかいてるだけじゃないのよ。違うの、ちゃんと聞いてちゃんと。これモールス信号で SOS ってなってる。めっちゃうなされてる。